19分59秒、勝者欲しいハント。私はもういつからかこのタッグにずっと全力だったんです。ああ取れなかったですね。で次は必ずコチをメインにして、その時に私たちが勝とう。やっぱりお客さんも引かお引かおって言ってるの分かりましたし、まあでも勢いと若さも大事だと思うんですけど、勢いだけじゃ若さだけじゃ取れないんだぞっていうところも見せないと私たちがチャンピオンになってる意味ないと思うので。やらないといけないことがある。だからまだまだこのベルトは持ってないといけないし、他の人にも渡すわけにはいきません。アイスのベルトとプライドを守ったんですね。トトロさんはアイス部の大黒柱ですね。でもヤッピーはアイス部の世界の架け橋です。だからトトロさん、挑戦させてお願いします。アイスリボンスキップシティ大会で、はい、このアイシークロスインフィニティのベルトかけてタイトルマッチやりましょう。よろしくお願いします。お願いします。いつも対戦してる選手とはやっぱ全然毛色も違う選手っていうところもあって、まあ、どうにかね勝つことができました。アイスリボンのベルトに挑戦するのは初めてかな。まあ、初めての相手がトトロサツキでよかったなって思うようなタイトルマッチにします。